それではここでその9回までの歩みをちょっと振り返ってみたいと思います。まず第1回大会なんですけども、第1回大会がラエバとイグナトバ選手、このブルガリア勢が優勝したんですけどもね。そうですね、非常にあの女性らしい動きを大切にする選手でしたよね、ラエバ選手はね。はい。そして第2回大会は再びブルガリアのリリア・イグナトバ選手。リリア・イグナトバ選手も本当に素敵な選手でしたね。でまた息が長かったですね。そうですね。はい。そして第3回大会は日本でもおなじみのゲオルギエヴァ選手、まあ、この人もブルガリアなんですけどもね。はい。今度はちょっとイメージが変わった形で、出てきた。またあのブルガリアの新しい形ですか、そういう形でこの年は出てきてたと思います。はい。でそして第4回大会もゲオルギエヴァ選手が優勝しまして、もう本当にブルガリアで強いなという、ね、そうでしたね。やはりあの新体操王国と言われるのが毎年続いたようですよね。はい。そして第5回大会はイグナトバ選手が勝ちました。まあ、この時に第2位にパノバ選手がね入りましてね。はい、そうですね。またあの新しい美しさっていうんですか、女性らしい動きを持った若い選手が出てきたっていうことで評判になりましたね。はい。そして第6回大会はそのパノバとそれからロバチが優勝を分け合ってるんですね。はい。やっとここでソビエトの選手が出てきました。はい。そして第7回大会はパノバ選手が2連覇いたしまして、2位にドルチニナ、そして3位にユーゴスラビアのレリンが入ってるんですね。そうですね。あのオリンピックまでベリン選手も続きましたけれども、やっとここで引退してコーチをしているということです。そうですか。はい。そして第8回大会はパノバとそれからあのドナフスカ、ドナフスカ選手もいい選手でしたけどね。そうですね。個性のある非常に強さを表したとっても素晴らしい選手でしたね。はい。そして第9回大会はソウルのチャンピオンのロバチが優勝しました。このロバチ選手というのはどうですか。そうですね、やはりあの大柄な選手でして、やはり技に強く、それから非常に基礎能力が高かったですね。